気ままにダラダラ。ショーチャンネル。おいっす。どうも、そうです。お久しぶりのゴートシミュレーター。ヤギのゲームやね。また久しぶりにね、このゲームを起動したんだけども、なんで起動したかというと、またね、こやつ、新しいコラボをしまして、で、今回は、違うジャンルのゲームやね。ペイデイっていう FPS ゲームと謎のコラボ。で、そのコラボに合わせて新しいね、ステージというか、街も登場したということで、今回急いで DLC を購入して今やっています。で、動物もね、何体か、増えてるらしいんで、解除を目指していこうかな。街の探索しつつやっていきたいと思います。じゃあこれ、ゴートペイデイ行ってみよう。ペイデイって強盗のゲームやけど、全く関係ないよな、ゴートシミュレーターと。どういう風に絡んでんのか。ちょっと想像がつかんな。始まるか？なんか音楽が違う。何？お前何？ヤギ？ヤギなのこれ。これヤギなの？いかつくね？すんげえいかついけど。もうちょっと顔見せて。すげえな。何これ。プレスタブトゥスイッチクルーメンバー。タブキー。タブはこれやね。変えられるんだ。すげえ。何ここ動物園？これラクダでしょ？マジか。これはイルカ？車椅子乗ってんぞ。何これこれすげえな。なんで車椅子乗ってんの？可愛いけど。お前異様に可愛いな。こいつはいるわ。今回何？目的としては10ドルって書いてあるからお金を稼ぐのかな。多分そうだと思うけど、どうやって稼ぐんだろう。適当に街ん中ぶらつけばなんかあるとは思うけど。よいしょ。基本操作は今までのやつと変わんないやな。ドリフトしてるしすげえな。何これ。てかここはそこはあれでしょ、動物園でしょ。飛行機墜落してんぞ。これ何？なんか変なもんあるやめて。そうやって不意にやるのやめて。これなんだ？ちょっとよくわかんない。誰かいますか？救助いりますか？こんなに救助されますか？中は誰もいないか。よいしょ。すげえなこのイルカ。こっちは多分マップめっちゃでかいと思うんだよな。ここ DLC で出るぐらいもんね。します。お、今尻尾で攻撃したすげえなお前。万能すぎんだろう。おっす。お前は何もしない？何もしないな。特にお金稼ぐのがどれなのかもわかんないな。危ねえやめて、やめてあげて。吐いちゃうから。これ絶対吐いちゃうからいつか。やめて。よいしょ。面白いなここ。他なんかないの？よいしょ。そこ車あるけど、あれはさすがに乗れないかな。ヤギの時は乗れたけどね。よいしょ。こっちは何これ。なんかすんげえファンキーやけど、なんかごめんこれはすげえこれ。何これ楽しそう。この乗り物すんげえ楽しそう。くれ。利用するために R1 乗ります。乗ります。乗れたどう乗ってんのお前？二重に乗ってんじゃん。乗れる乗れる。お、すっげえ。たださこれ危険すぎない？めっちゃ危険だと思うんだけど。よいしょ。いやまさかゴートシミュレーターでさこんなちょっと狂気じみたいなやつ乗るとはね。すげえ。
ただこれ意味があんのかな。お金も何も増えないしな。よいしょ。邪魔すんで。ここは何や。あ、覆面しはる。これはあれだよね。ペイデイの仮面だよね。お前どうした。ここ何。オープン。何屋さん。工具屋さん。どうしたどうした。荒ぶってるけど。あ、ごめん、なんかやっちゃったね。ここは何なんだろう。一体。あ、俺のこの野郎。あもうどんどん体の一部かよ。ここはノーティス。銃がダメ。あ、強盗してる。あ、なんかゲッツみたいなポーズしてるけど。どうした。お前もゲッツってしてるし。強盗してんの。ちょっと俺にお金分けてよ。くれ。どこ。金庫どこ。こっち違うか。めっちゃ叫んでるけど。いや、イルカがこんな自由気ままに歩いてるのに誰も反応しやがんねえな。もうちょっと反応してくれてもいいんじゃないの。このイルカドリフトしてんですよ。よいしょよいしょ。いってー。はい、戻って戻って。あ、ここか。これ開く。何これ。ファインダードリル。ドリル。あ、あの工具屋さんか。あそこのドリルが必要ってこと。ちょっと荒ぶりすぎ。向こうに行かなきゃいけないのかな。ちょっと待ってお兄さん方。なんか上から降ってきた。ここ。あ、いけるいけるっぽいけど、これ持てんの。いや、持てねえな。なんとかして持つ方法あるか。あ、これか。下か。きたー。ドリル。これで勝つる。これであとはさっきの部屋行けばいいんでしょ。こっちか。あ、ごめん。ちょっと待ってよ。よし。あー、一人仲間いなくなったね。いや、その分の分け前俺がもらおう。ほい。よし。多分ここに行けばいけるかな。回ってるけど。どうよ。あ、行ったー。あるかな。わ、すげえ、一人で似合ってるよ。どう。あ、開いたのか。もしかしてまだ足らんとか。あ、ダメっぽいな。これ何本もしなきゃいけないってこと。あ、違うわ。プレス G2 グリップ G。 はい。あ、お金得た35ドル。お、何これ。ファインドは BAAA。 まああれか、 ATM みたいなもんで。お前仮面どうした仲間になってんじゃねえよ。怖えよこの顔。これは怖すぎんよ。これ外したい。今まで可愛かったのに。これもったいなくね。めっちゃ可愛くないんですけど。まあしょうがないわ。とりあえずお金は稼いだけど。じゃあ今回の DLC のゲーム性は、まあ、金稼ぐみたいなもんか。お、まだなんか出た。R で To play なんだ。あ、To pay。 あ、あげるってことか。踊ってくれんのね。あ、すげえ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 。いいねいいね。ノリノリやね。私そういうの好きよ。イルカもノリノリやわ。すごい。あ、音楽まで。へったくそお前らへったくそやわ。お前返せこれ。返せこれ。あ、ダメなんだ。返してもらえない。そう、しょうがない。お前もらっていくわ。他はまだ奥の施設あるの。あ、ポリス刑務所じゃん。犯人受け渡そう。おい、お前ここにいなさい。ここは何もないのかな。一応こっから音はするけど。よいしょ。何もなさそうね。ここ寂しいな。別にここら辺も何も持ってけんか。机だか思いっきり現行犯なんですけど。ごめんよ。
思いっきり現行犯でごめんよ。こっち、あ、まだいけんのか、こっち。これ乗れたりはしないか。ダメか。こっち行こう、こっち。広くね？すんげえ広いんだけど。前回の DLC の時よりバリバリ広いな。すごー。っていうかもう発売されてどれぐらい？もう3年目ぐらいやけど、力入れすぎやろ、このゲーム。すごいな。あ、ちなみに今だと Steam で、980円ぐらいかな。プレステ4でも発売されているけど。あった。これか。あ、得た。ああ、なるほどね。お、なんか出たよ。プランクマップ。クルーグルー。なんだこりゃ。ちょっと英語だからわかんないけど。あ、すげえ。あ、これが地図？こんなでけえの？やばくね？今多分ここが現在地でしょ、今、自分がいる。すげえな、これ。これ結構回るのに時間かかるぞ。これは？あ、すごい。あー、仮面変えれるわけか。あ、お金で買わんだね。あー、これ900ドルかかるし。高ー。すごいな。今回 DLC マジで本気出してる。半端ない。よいしょ。すげえな。さすがにこういううちは入れんだろうけど。お、なんかいい場所発見したぞ。事故ってるし。安全運転でお願いします。ここ何？カジノ？この銅像はなんだ？ちょっといかがわしいな。これはちょっと見せられないよやな。ひどい。ここなんだ？またある。ほい。あ、これも一緒か。んで、ここはなんだ？あ、やっぱカジノ？おー、スロットができんの？さすがにこれは遊べないか。さすがにそれはできない。でもすごいな。クオリティ半端ねえんだけど。みんなこいつをどうにか見てあげて。おかしいの一匹いるから。よいしょ。ディーラーもすげえ。めっちゃ踊ってるけど。あ、ていうかあれやな。人のクオリティも上がったな。すげえ。観客俺。やばくねこれ。はあ。ちょっとこれゲームできたら面白かったのよな。さすがにそれはやらせてくれんか。すごいな。あ、金撒いてる。何これ。なんで手裏剣みたいに巻いてんのこれ。くれない？何これ。ヤギの銅像？すごい。これ持って帰れんかな。これ欲しいね。うわ、また巻いてる。何なのお前ら。金持ちなの？はあ、すげえ。ビビりすぎやろ。俺どんだけビビられてんのこれ。すごいね。ブラックジャックスロット。これ奥はいけないのかな。上あるっぽいけど。あ、いける？ちょっと待って。ブラックジャックベッドサイズ100ドル。高えな。ちょっとまだ金の稼ぐ方法が分かってないからな。ちょっと100ドルはきついっすわ。あ、こういうところもしかしてさ。ほい、オッケー。お金あるとかないか。あ、これ舞台上か。なんでそんなレーザーポインター的なものがあるの？よいしょ。怖いわ。こっちはいけますな。なんか二重の構えされてるけど。おい。あ、まずい。あ、まずい。なんで上登ってんの？天井登んなや。お前何してんのよ。オッケー。あ、やばい。あ、やばい。ごめんって俺が悪かったって。ちょっとこれいつになったら解けるの？これ解けることある？解けないんじゃね？ちょっと女性の方オッケー。怖いんですけども、こっちか。あ、金庫ある。これか。
ってことはまたさ、ほんならドリル持ってこなきゃ意味ないんじゃん。ほんならここダメやね。残念。いってこれは一旦戻るか。こう金庫を開けたりして、まあ、金を稼ぐわけね。これ街はまだまだでかいしね。ちょっともっと行ってみよう。その前にこっから出してくれ。ここ渡るんだか。登るな登るな。なんかないかな。この映画館は見たし、そこの青いところも見たでしょ。なんかな。これは何？フリースラップ10ドル。高えな。これ10ドル払って意味あんのかな。さっきもあったけど。はは何なの10ドルの価値はあったわ。お前すげえわマジでお前はすげえわ。もう一回やって。もう一回。お兄さんちょっとひっつかなくていいから、もう一回もう一回やってもう一回やってくれる？俺君のためやったらもう10ドル払うわ。どうした嫌になった？もうしたくなくなった？やろうぜ。やんないかな。あ、いって。お前なんでこづいた今。おいお前今こづいたろ自爆してんじゃねえよ。なんなんここの警官。なんなんフリーズって言って何もせんし。あ、戻ってきた。来たー。ほら早く立ってもうこれ入れるよ。おい、あ、違う、ミスった。これで R を押せばいいのね。おい、どうもう出ないよ。もう俺出せないよ。ダメか。出ねえか。さすがにダメか。いやでも面白いもん見せてもらったわ。君はいいね。センスある。いやー、いいもん見れた。面白かった。だからお前さ腹立つわ、あの警官。なんやねんマジで。変に吹っ飛ばされたし。ここハンバーガー屋さんだ。気ままにダラダラ。ショーチャンネル。